はいどうも、車カルチューバーワンソクチューブです。今回は、私のノートオーラ、G レザーパッケージ納車されて半年が経過しましたので、半年レビューしてみたいと思います。今ねちょうど首都高5号線に、乗るところですが、ちょっと加速をしてみましょうかね。スポーツモードにしました。はい、結構速いんですよ。なんかあんまりスピード感ないように思うかもしれないんですが、遮音性が効いてるんでね、あのエンジンも今回ってたんですけど、めっちゃ静かだったと思いますが、ノートオーラはねとにかくね静かですね、エンジンからの音が。で今スポーツモードにしているので、かなりグイッと前に出ます。スポーツモードめっちゃ気持ちいいんですが、燃費が燃費と燃費が悪化するので、普段はですねエコモードで走っています。そしてまあ今ね、9月に納車されて、10、11、12、1、2、まあ5ヶ月か、半年、弱ですけれども、まあほぼ半年ですかね、9月の頭に納車されたので、まあ、2ヶ月半以上は経過している状態になっていますが、これね、録画しているのが2月の末です。で、半年、インプレッションということで採点していきましょう。ノートオーラは、まあ今まで結構内外装とか、ドライブインプレッションとかは撮ってたんですけど、採点とかはね意外とあんまりやってなかったかと思いますが、改めてねもう一回ノートオーラ、評価してみたいと思います。まずエクステリアの評価ですけども、80点と、いうことで、まあまあ優良化だったら優がつくなというところですね。まあフル LED の透過類にもなってますし、まあ惜しいところとしてはですね、ナンバー灯が豆球と、まあ、ここまで上質なコンパクトカーとして打ち出すんだったら、まあ、ナンバー灯は LED にしておいてほしいなと。私は打ち替えました、 LED に、あのディーラーオプションで、まあ、自分でね、LED 買って打ち替えた方が安いと思いますが、あの DIY した方がね。あと、バンパーがえぐれるようにカットされているのに、見えているのはひょろげマフラーという感じで、見栄えのあまり良くない、もうまあイケメンから鼻毛状態になっていると。そこのマフラーの部分も、まあ、マフラーカッターつけるなり、バンパーカットしないでもういっそのこと隠してしまうという方が潔かったんじゃないかなと思います。まあ、エクステリアの不満点は、まあ、そのぐらいで、まあ、コンパクトな B セグメントにもかかわらず17インチのタイヤ&アルミホイルを履いているであるとか、まあエクステリアもシャープで、ボディカラーブラックとか、ツートンルーフのブラックルーフを選ぶと B ピラーのところも、ボディ同色というかですね、ピアノブラック調に塗られると。そうじゃないと無塗装っぽいようなマットな、塗装になってしまうんですが、まあ、そういうところもありですね、ブラックを選んで、まあ、満足度は高かったなと。ただまあ通常のノートとそんなにエクステリアの差がないと。本当フロントのライトの部分とかですね、リアコンビネーションランプの周りの左右を貫通するようなデザインになっているであるとか、そういうところぐらいしか、あの光り方のところぐらいしか変わりがないので、パッと見ちょっと見ただけではですね、一瞬でノートかノートオーラか判別できないぐらい似ているので、まあ、そこがもうちょっと本来的にはあのオーバーフェンダーつけて、全幅も拡幅しているんであれば、もっとなんかちょっとオリジナリティのあるフロントマスクないし、見た目になってたらいいのになと思うところ。まあでも総じてかっこよくできているので、満足度80点つけられると思います。満足しているというところですね。で続いて内装なんですけども、内装の評価は90点上げましょう。これもね満足度高いですね。まあ見た目はほぼノートと同じなんですが、まあ、こういうところにツイード調の、ファブリックが貼られているであるとか、あとねこのクラスとしては非常に珍しいアンビエントライトも、まあ、色は変えられないですが、装備されていると。でメーターが何より多機能と、まあ、今もルート案内中なので、このようにですね、メーター内に地図を表示することができるという、多機能なものになってます。これルート案内中じゃなきゃ地図は表示できないんですけど、まあ通常はね、あの視界の妨げにならないようにということかもしれませんが、まあ、そうじゃなくてもね、瞬間燃費であるとか、まあそういう情報とかですね
割と一目で表示できる情報が多いので結構満足してます。やっぱりですね、アクセル解除に対する出力メーター、そして、スピードメーター、これがついてるのはいいですね。ただまあ欲を言えばですね、アウトランダー PHEV もこの同じメーターのパネルを使ってるんですが、あっちの方が多機能ですね。というのもアウトランダーではですね、EV の出力メータープラスですねタコメーターもついてるんですよ。だからここの左側の回転軸が2軸あるみたいな感じになっていて、エンジンの回転数も分かることができるようになっているっていうのがね、アウトランダーのいいところなんですよね。だから EV のモーターのアクセル回路に対する出力、あと重放電の状況ですね、その重放電の状況と、まあタコメーターも常時表示できるというのはすごく良いなと思いました。そして、このもともとねこのノートオーラから始まっている、日産三菱のデジタルメーターはこれ本当に国産の中でも今レヴォーグに次ぐぐらい多機能なものになっているので、これはね評価できるなと思います。今国産の中ではレヴォーグと、アウトバックと、まあ、WRX スバルの、デジタルコックピットが一番優れてますね。でこっちの9インチの、ナビ画面ですけど、これもね多機能、日産コネクトに、年間7000いくら払えばですね、地図の自動更新、そして、このコネクトナビゲーターですね、人間のコンシェルジュこれ押すとですね電話がつながって、どこどこ行きたいというふうに、オーナーズデスクみたいなのと同じですね、全く同じですね、コンシェルジュサービス、まあ、ただレストランの予約とかは多分やってくれないと思うんですが、目的地設定はやってくれます。今も実はコネクトこのナビゲーターでね、人間にお願いして、目的地設定してもらったんですが、これだと移動中でもですね、ナビの操作をすることなく目的地設定することができると、これは結構便利ですね。やっぱりあると、まあ、日産に限らずですね、トヨタとか、まあ、レクサスはもともと標準装備でついているというような、こういう コネクトナビゲーターみたいな人間のコンシェルジュが目的地設定手伝ってくれるっていうのはやっぱあると便利ですね、うん、デジタルこのアラウンドビューモニター、これもナビとセットで40万とかのオプションの中に含まれてたかと思うので、これもまあ解像度はそこそこなんですけど、夜間とかこういうトンネルの中での HDR 合成がすごくうまいので、後ろのナンバープレートが読みやすいであるとか、ハレーションが起こしにくいっていうメリットがあるので、こういうところも優れているので、まああとねこういうツイード調のファブリックと木目調のインテリアの居心地も良いと、じゃあなんで100点とか90点いかないのっていうところはですね、まあこのクラスでまあもうちょっと欲を言うなら、まあ、パワーシートの設定があれとなおノートとの差別化ができていたなとか、あとは鉱石とかラゲッジのなんか質感っていうところで、まあ、そんなに良くもなかったな、まあ、でも総じてインテリアの質感これは相当いいと思う、うん、80点90点ときました。で続いてユーティリティの評価ですけども、ユーティリティの評価は75点ということで普通ですね、普通、まあ、運転席周りの収納という点ではセンターコンソールにドリンク置き場がなくてここにあるんですよね、まあ、これはこれでまあいいと思うんですが、あと立体的になっていて下にティッシュが置けるとかこういうところはいいんですが、収納という面で多いかって言われるとそんなに多くもないかなという気もしているのと、あとやっぱラゲッジとかですかね、うん、ラゲッジもまあ必要十分な広さは確保していますが、先代のノートではですね、高さを変えられるフレキシブルデッキボードみたいなのが標準でついていたのに今回は別売りになっていると。多分あのデッキボードつけてもちょっとラゲッジの後端というかですね、積み下ろしをする際のラゲッジの縁と鉱石を倒した時の面が合わないんじゃないかと思うぐらい段差がありますね。でまあそれをフレキシブルボードをもちろん標準ではついていないので通常の状態だと倒すと結構な段差になるというところで、その辺はかなり割り切ったラゲッジスペースになっているなという感じですね。容積自体はそんなに悪くはない
けども段差が、まあ、昨今の車としては相当あるなと、そこはもう重視してないんだなっていうのがはっきりわかる、作りになっているので、まああとまあラゲッジのデッキアンダーも全然物入れられないと、あまり入れられないということになっているので、まあそこは割り切ってんなという感じも含めてですね、ユーティリティの評価としては75点、まあ普通ですね。まあ有料化だったら量がつくというような感じです。そして走りの評価はダルダン90点、めちゃくちゃいいです。走りはもうすごい超大鼓判、本当によくできてんなって感じです。もうめっちゃ上質。これ4駆の評価がむちゃくちゃ高いんで、4駆も本来だったらちょっと乗ってみたいですが、まあ、ただ燃費が悪化するであるとか、イニシャルコストが悪化するであるとかっていうことを考えると、街乗りではほぼ FF で走るシーンも多いと思うので、個人的には FF 推奨派ですけど、 FF でも十分走りめちゃくちゃ上質で、電動感もめちゃくちゃ強いで、かつエンジンがかかったのがいつかかったのかわかんないぐらい、エンジンルームからの遮音性、振動抑えられてます。これは普段街乗りで他に使っているベゼル、ヤリスクロスとかと比べてもはるかに、静かに抑えられてると思う。ダントツに静かですね。なので、走りの評価としては90点で、さらに最初のね、初期段階で言っていた街中で高速以外で、プロパイロットの、レーンキープ機能がオンにならない問題は、まあ、相変わらず、作動する条件は結構厳しめで、アウトランダーの方がより街中とかでもちゃんと、レーンキープとかしてくれる印象があるんですが、まあ、それでもやっぱバイパスみたいな広い道では、レーンキープしてくれるので、まあそんなにね、こんな狭い道でレーンキープなかなか使う人もいないと思うので、その辺は、問題なしと評価してもいいと思いますし、高速では間違いなくレーンキーピングアシスト、同一車線内を維持してくれる機能、プロパイロットもついてるし、プロパイロット2まで行かないでにしても 1.5 ぐらいな感じでナビリンク機能がついているので、コーナーの前では減速してくれたりとかっていう機能も備わっているので、結構賢いです。で、燃費に関しては、ちょっと期待してたよりは伸びてないと。街乗りメインで乗ってると、まあ、リッター15ぐらいというような、数値が出ているので、それはちょっとハイブリッド、Eパワーとしては、まあ、もうちょっと冬場だったとしても、燃費が出るといいなと。もちろん普段エアコンはオフにしてますし、まあ、今はちょっと、エンジンが温まってからオンにしましたが、普段、寒い時はエアコンはオフにしてシートヒーターで粘るというようなことをしていてもですね、燃費が意外と伸びてないと。今は、ガソリン満タンに給油した直後に、首都高をまあ20キロぐらい走ってきて、平均燃費が 17.6 と出ています。なので、まあ、高速を走っていると燃費は徐々に伸びてくるというような。まあ、それでも Eパワーってあまり高速苦手だと思うんですが、街乗りのちょい乗りよりは高速の方が、まあ、伸ばしやすいのは間違いないとは思います。だからこの辺がベゼルとかヤリスクロスとかと同じような条件下で乗っていても、ちょっと燃費は、その2台よりは落ちているなと。ベゼルがリッター18ぐらい出てると、ヤリスクロスは結構20ぐらい出てるというような状況の中で、15前後に収まってしまっているというところは、ちょっと燃費としては他の2台と比べると、物足りなさを感じる部分ではあるんですが、それを押してもですね、走りの質感とかですね、電動感、そしてコンパクトなボディによる取り回しの良さとか、その辺を考えるとむちゃくちゃ走りは満足していますね。ということで、走りの評価は変わらず90点とさせていただきたいと思います。で、ワンソクアワードっていうね、毎年年末に今年乗ってよかった車、買ってよかった車っていうのをやりましたが、去年の2021年の買ってよかった車1位はノートオーラだったということで、2位がヤリスクロスというような評価にしましたが、そのぐらい、ノートオーラ買ってよかったなと、満足度の高い走り内装、になっていると、評価できる車になっていると思います。ということで、総合の半年乗ったおすすめ度は、ダーッ、88点ということで、まあ、
80点、90点、75点、90点というふうに来てるんで、まあ平均しても、まあ85点以上はつけられるかなというのと、まあコンパクトなボディで、走りの質感も良く、内装の質感、内外装の質感も良いということで、小さな高級車っていうのが私がね、理想とする車だと思ってるんですが、それにかなり近い形になっているので、まあ本当におすすめできる一台になっていると思います。まあ、ただね、リセールとかまで加味してくるとこれまた変わってくるので、実際に最終的に売却した時はですね、また別の評価してみたいと思います。まあ、それでもね、日常の使い勝手とかはですね、相当良いので、半年乗って、満足度、おすすめ度は88点と、させていただきます。まだね、ノートオーラはしばらく乗ってますので、乗ってる時間が、期間が長い車、今ですね、半年、約半年で3665キロというふうな、走行距離となっているので、結構走ってる方だと思います。このペースで行くと年間7000キロぐらい走っちゃう計算になりますので、ベゼルよりは確実に乗ってる時間が長いですし、さらに、レヴォーグに貼るぐらい、の、走行距離になります。そうなるとレヴォーグとかは、高速秋田とかそういうね、遠くまで行く機会が多くて、遠乗りをしている車にもかかわらず、6000キロぐらいとなっていますが、それに匹敵するぐらい乗ってるということで、どのぐらいまあ気に入っている車かと、街乗り普段使いを、で使っている車かというのが分かっていただけるノートオーラなんじゃないかなと思います。ちなみにヤリスクロスもかなり乗っているという状態です。気になっている方はね、ぜひお近くの日産のお店行ってですね、試乗見積もりされてみてはいかがでしょうか。まあ、あとね、BOSE の、このスピーカーがついてるとか、そういうところもね、いいですからね。ちょっと内装のところで言い忘れましたが、まあ、音質的にはすげえいいかって言われると、まあ、そこまで期待してるほど、うわーすごいっていうほどではないんですけど、ぶっちゃけ、ベゼルの、プレミアムオーディオの方が、音聞こえ、耳聞こえとしては、いい、わかりやすい良さがあるんですけど、まあ、なんとかギーみたいな感じで、耳を、耳の前に手を当てるとですね、より、その、このヘッドレストスピーカーからの、音がよく聞こえると。ギターのカッティングとかですね、ピアノのリフとかのような高音域の、裏メロとかが、聞こえやすい、スピーカーになっているので、そういうのを重視する人はいいんじゃないかなと。まあ、低音域とかは、ウーハーとかが確かこちらの、ノートオーラにはついていないので、まあ、そういうその中低音域に関してはやっぱ、ベゼルとか、そういう方の音の方がいいかなという感じがあります。まあ、その辺もね考慮して、内装の質感もやっぱり90点はつけられるなという感じですね。はい、といった感じでノートオーラ半年評価してみましたけれども、いかがだったでしょうか。気になっている方はね、ぜひ、お近くの日産のお店行って、試乗見積もりされてみてはいかがでしょうか。車でも何でもね、欲しいと思った時は買い時ですからね。車買って経済回していきましょう。それではあなたの物欲を刺激する車買うチューバーワンストップチューブ、次回もお楽しみに。